乗り鉄ネット今日も鉄道日和。この番組は鉄道趣味で人生を豊かにする鉄道ガイドの溝口が今気になる話題を気ままに語るトーク番組です。1月22日の今日も鉄道日和。今回の話題は北条鉄道の1日フリー切符を紹介したいと思います。北条鉄道、皆さんご存知でしょうか。兵庫県の加西市を走っている、短いローカル線なんですが、もうちょっと詳しく言いますと、JR 神戸線の加古川駅から北へ伸びる加古川線という JR の路線がありますが、その途中に青っていう駅があります。そこからね、支線で8駅ほどある鉄道会社が北条鉄道です。でこちらがですね、第三セクターの小さな鉄道会社なんですけれども、のどかな田園地帯を走る本当にローカル線らしい、風情のある路線になってまして、で1両だけのね列車が行ったり来たりする、1時間に1本だけですね。朝夕は増発があるんですけれども、日中は1時間に1本しか、列車が、往復しない、そういう路線になっています。でこちらの路線でですね、鉄道旅を楽しむのであれば、ぜひ1日乗り放題切符を買っていただきたいと思います。こちら北条鉄道では1日フリー切符という名前で販売されていまして、購入できる場所は有人駅の終点のね北条町という駅か、あるいは列車の中で運転手さんにフリー切符くださいと言って買うかのどちらかになります。北条町以外の駅はすべて無人駅になってますので、駅での購入はできません。でこちらの切符の、料金なんですが、1日乗り放題で840円です。で通常の運賃ですと、全線片道乗っても420円、往復すると840円。ですから1往復する運賃と1日フリー切符の料金が全く同じですので、1往復するだけで元が取れると言いますかね、ちょうど同じ金額になります。途中でね、途中下車をしたりすればそれだけお得になるという、そういう大変乗り得な切符になっております。で私もね、昨日なんですけれども、この1日フリー切符を使って北条鉄道を乗ってまいりました。私は新開地から神戸電鉄に乗ってで終点の青まで行きまして、北条鉄道に乗り換えたんですが、今回行った目的がね、鉄印帳、皆さんご存知でしょうか。鉄道版の御朱印ということで、去年から始まった、企画になるんですけれども、北条鉄道でもその鉄印をもらえるということで、私もねそれをコレクションしているものですから、もらいに行ったという次第です。で青駅に着きまして、でちょうど北条鉄道の列車がやってきたのでね、早速運転手さんに声をかけまして、1日フリー切符を買いたいんですがっていうふうに言いましたら、どちらまで行かれますかと、終点まで乗られますかって聞かれたので、あはい終点まで行きますって答えたら、じゃあ終点の駅の窓口で買ってくださいと言われまして、ああそうですかと、あ今買わなくていいんだというふうに思って、で、言われた通りにね、終点まで乗りまして、で、降りるときもね、駅、運転手さんに、窓口に行ってくださいねと、促されまして、窓口の方に行きました。で、そこで、フリー切符と、あとその、鉄印もくださいということで、お願いしまして、無事、フリー切符と鉄印を手に入れることができました。で、その後ね、せっかく来たんだから、ね、とんぼ返りしたんじゃもったいないということでね、途中の法華口という駅と播磨下里というね、風情のある、どちらも木造の駅舎が建っているね、
ローカル線らしい駅がありますので、そこで降りて、ひととき過ごしたりもしました。そこで会ったことがね、まあ、ちょっとまたいろいろとお話がありますので、それは回を改めてお話をしたいと思います。ということで今回は北条鉄道の1日フリー切符についてご紹介をいたしました。もしよかったら北条鉄道に出かけられて、このフリー切符で乗り鉄を楽しんでみてください。